エレン、あんたは男だろ。たまにはこらえてミカサを守ってみせな。やめろなんでしょう。どうして、何のためなの。私、また私は守られるの。巨人だ。ユミル、あなたが私に言った通り、私たちはもう人のために生きるのはやめよう。私たちはこれから私たちのために生きようよ。なんだか不思議なんだけど、あなたといればどんな世界でも怖くないや。蹴りをつけてやる。見てろ。